存知の曲かもしれないですけど、オハイオ奏でのインストルメンタルでやってあるんですよ。もんですけども、まあ許してもらえる範囲か微妙なところですけど、2曲目は歌を歌ってみたいと思います。大好きなシンガーソングライター、ブルーグラスのシンガーソングライターですけども、ジョン・ハートフォードという人がいますけども、その中の、すごく大好きな曲で、トールビルディングという曲をやりたいと思います。
僕のやりたかったことって Is goodbye to the sunshine Goodbye to you 君の笑顔に見送られステージの地下鉄に乗り遅れないよ Going to work it all beしてるんですけれども、今日はそれで、まあ、自分の今までやってきたルーツ的なものもちょっとやってるつもりですが、いかがでしょうか。じゃあちょっとフィドルチューンメドレー、ヤンキーズリベンジっていうあのデビ僕の大好きなデビッド・ブロンバーグっていうギタリストのアルバムに入っているフィドルチューンのメドレーなんですけれども、そのメドレーがレザーブリッジっていうあのカバンの袋、麻の袋、それその曲がをやって、レッドヘアードボーイ、それとテンプレンスリール、最初の2曲がアメリカですかね。それでその次テンプレンスリールはアイリッシュですね。これであとちょっと名前覚えてないアイリッシュの曲を2曲続けてそれで終わりという感じになります。じゃあやります。
とうございました。それでは、ここで、僕の、パートの、後半戦ということで、ゲストの、ことをお呼びしまして、北海道が誇るフィンガーピッキングの、バチオーゾ巨匠ゆめかつさん、ありがとうございます。よろしくお願いします。バチオーゾってもう自分じいさんみたいな人のこといいじゃないですか。座っても大丈夫です。そうですか。じゃあ無理しないで、いつも座ってやってますもん。無理しないで、やばないし、やばないし、やばってますよ。
遊びってしまいました。そんな感じで、ゆみかすさんでした。また今度一緒にやりましょう。あ、まずいで、続いて、コラボの2曲目では、コシコシ様、よろしくお願いします。ファーストネームを忘れてしまいました。僕も座っていいですか。あ、はい。ご存知の方も多いんですけども、あのアイリッシュバンドのね、あのハードトゥーファインドの、メンバーであり、リンカー説明ですね、リンカーのメンバーで、もう長いことやってないですけど、これはもともとはね、あのブルー、2人共通のブルーグラスをやっていまして、で、その後、アイリッシュをやる活動が長くなってるって感じですかね。そうですね、ブルーグラスも学生時代、学生時代の40年前、30年前になっちゃいましたね。そんな中、リクエストに答えていただき、はい、でこれはもともとあるボーモントラブという曲なんですけども、ボーモントラブタイムなんでしょうかね。どうなんですね、ラブタイムなんでしょうね。多分そうですよね。僕はなんかドッグワッツのモナタンちゃいましたけど、あの人の演奏を覚えました。ありがとうございます。それではやりましょうか。はい、ボーモントラブ。Thank you.
で、僕とね、次は、あ、なんか、ハンマーダルシマとのデュオということで、普段はね、今、どっちかというと、今日はちょっと僕、このカバーの曲ばっかりやってますけども、今まで、ルーツ的な、このブルーグラスとか、カントリーとか、その辺の、やつをやってまいりましたが、次は僕のオリジナルのね、昨日初めて、2人で初お耳に初披露しました初お耳に、やりましたのでそれでちょっと味を占めたのがありまして今日もやろうということで先ほど話したじゃあいらっしゃい、ちょっと、ね、皆さん飲んでらコーヒーのタイトルにご注意の濃いテーブルいいですね大丈夫です